だよ、もう時間でしょ。59分。あ、はい、終わりだよ、もう1分。まあ、怖い怖い。来たよ、来たよ。来たよ。なんで今頃来たらもう終わりじゃん、これで。これ最後だね。終わり終わり。これで終わりだ。もうなったの？入らない。見てね。そうだね。あ、入っちゃった。渡るって？渡らない。なんで入った？なんで入った？唯一だね。何十年も。